キリエ、キリエ、キリエエレイソン。平和を祈る祈りが天からも地からも響き渡ります。キリストイエス様、今日はこの礼拝をありがとうございます。こうして多くの人と共に礼拝できることは喜びです。あなたが守ってくださらなければ持てない礼拝、そして賛美です。主よ、
あなたの賛美が全地に流れていきますように、そしてあなたの平和が全地になりますように。賛美が悲しむ人を、傷ついた地を傷んだ時を癒し、神の愛で覆うことを信じています主よあなたは地の痛みを、私たちの悲しみを負い、十字架につけられました。病を、苦しみを、怒りを、孤独をご自分と共に十字架につけてしまわれた。命までつけられた。命を捨てられた。それは私たちが、いや作られたすべてのものがよみがえりの命に生きるためです。喜びに生きるため、永遠の命に生きるためですあなたは永遠の喜び、永遠に変わることのない喜びを与えてくださいました。でもまだこの喜びに入れないところに癒しが届くことを祈ります。戦争のただ中にある地に、そこの人々に、地震にあった地に、その恐れに不安に苦しんでいる人に異常気象に見舞われている地に賛美が届き、癒しがなりますように。世界に平和がなりますように。全地に主の平和がなりますようにと祈ります。この礼拝を感謝し、イエス様のお名前を通してお祈りいたします。アーメン。本当にすいませんね、 なぜかここに至って御言葉を読もうとか祈ろうとかすると脳が詰まるんですね。今黄砂とか、まあ、花粉もまだ終わってないかもしれない、そういうことで喉を詰めている人の代表として私はもう喉を詰まらせているのかな。でもここでそのことが語られた時には、あなたの、いや全ての喉を詰めている人、花粉症や黄砂で傷んでいる人に癒しが行くと信じています。今日の礼拝は命の流れ、全部を命の流れという賛美でしたいと思っていましたが、戦争、ロシアとウクライナの戦争のことやコロナや地震のことを思うと、やはり最初に愛のキリエを賛美したくなりました木曜日、この先週の木曜日だったんですけど、朝たまたまテレビをつけると、もうながらなので音声だけしか聞いてないから画面見てないんですけどね、何か会議をしていました。そしたらそこで、ウクライナはね、この戦争に必ず勝つというのが一言目だったんです。きっとウクライナの代表か、あるいは大統領かわからないけれど、それがその会議の中で
発言していました。だから最新鋭の戦闘機や武器がもっとたくさんいると訴えていました。きっとロシアも勝つまでやめないと思っているかもしれない。私は武力や武器では平和は来ないと、なんかそれを聞いてとっても悲しくなりました。すると間髪を置かずに J アラートが出て、アナウンサーがね、もうわめき立てるように言うんですよね。北朝鮮のミサイルね、弾道ミサイルが発射されましたって、北海道あたりにね落下する可能性がありますって。北海道の人は地下とか硬いコンクリートの建物のようなところにね避難してくださいって、もう立って続けに言うんですよね。私は戦時中は知りませんけど、まるで戦時中のね緊急放送のような気がして怖かった。もちろんこれは30分で可能性はなくなったと発表されたんですけれど、何かその恐ろしさが残りました。その時にこのなんとこのキリエが聞こえてきました。ああこれは天も祈っている、天の祈りが響いてきているのだと思いました。私はこの毎朝ね、主よあなたの今日の思いは何ですかと問うて一日を始めることにしています。主法にも書きましたけどね、ある日突然ね思われているって、私は思われているっていう強烈な思いがやってきて、ああこれは神様に思われている、神様に愛されている、神の思いの中にあるんだと、私はもう嬉しく厚かましく受け取って、喜びました。だからこの後から祈るようになったんですね。そうすると解き明かしや御言葉とか賛美が響いてくる、あるいは聞こえてくるような気がしました。で土曜日、昨日ですけど、昨日はあまりに癒し礼拝のことが迫っていて聞くのを忘れたんですね。初めて思われているという声がっていうか思いが迫ってから初めて忘れました。で主よってごめんなさい、あなたにね今日の思いは何ですかと聞くの忘れましたって言ったら、なくてならぬものは一つという言葉が響きました。でもその後だったんですよね。疲れている、疲れたものに、疲れているもののために祈りなさいと聞こえた。私は体も心も疲れている人のために祈る、この癒し礼拝があると思いましたが、土曜日の首相の襲撃事件、未遂事件ですが、そのニュースを聞いたとき、この疲れたものを、疲れているもののために祈れって、何か一つの思いに、あるいは怒りに、あるいは狂気に、そういうものに、疲れたもののために祈れということでもあったのかもしれないと思いました。戦争の、あるいはコロナのせいだけではありませんけれど、今地球上は痛みと悲しみと、そして怒りのオーラに包まれているような気がします。とんでもない事件が起こる、
この怒りや憎しみや復讐やそういう響きはすぐにこの地球上を回りますよね。それを中和するのが私は賛美の響きだと思っています。だから賛美の響きを全地に、いやまあこれは全宇宙ですけど、流したい。信仰とか賛美はね、武力を前にしてはね、何の力にもならないという声も聞きます。でもそうではないんです。武力では平和は来ない。私は神の愛だけが誠の平和をもたらすと信じています。私たちは戦争がなくなって平和がなるようにと祈り賛美します。多くの人はいろんな形で戦争反対を表明しますよね。文章を書いたり映画を作ったり反戦を叫んだり、でもどれも反戦の働きですが、私たちは賛美を託された者として賛美を続けたい、そう願っています。次に命の流れのアレルヤを歌うんですが、この今初めに賛美したキリエ、これも神の祈りが、天の祈りが、地の人々の祈りがこの流れとなっていたうちに、戦地に、あるいは痛む心の人に流れていくのだと思っています。では新しい、命の流れアレルヤ、4からスタートします。4は初めてですが、これはこの 1,2 と立体賛美したときにピアノが自由賛美で入りますよね。ところがこの自由賛美で入る入り方がわからないとか、集会でね、まなえちゃんみたいにね、真似してやってもぎこちなくてね、指が絡むとかね、そういう人がいて、ああでも本当はみんなどんな人でもできるはずなのになって、楽譜が読めなくてもできるはずだと私は思ってるんですよね。だなと思っていたら、楽譜としてその自由賛美のメロディーが来ました。なんか響いてきたんです。もう神様よっぽど立体賛美してほしいなと。それでこれが4です。で、楽譜付きのピアノの自由賛美っていうのが、ね、4なんですけど、歌詞も一応ついているので、その音に合わせたから、ちょっと変わった歌詞で、私はなんか新しい歌詞が来ることを本当は願ってますが、今あるもので歌いたいと思います。
歌詞をつけて声で歌うとなんとなくぎこちないけど、これがピアノで流れるんですよね。で、先日だったかな、この1と2のあのハレルヤの立体の中に、このマナエちゃんにね、これで自由賛美としてピアノに入ってくれって言ってね、お願いして引き出したんですけどね、マナエちゃんはもう楽譜一切離れたこう自由賛美をする人ですよね。だから途中でね、あーって言ってね、もうできないってね、クロちゃんやってとか言ってね叫んだんですよ。そしたら黒沢敏子さんはね、いやーとどうして私がとかって叫んでましたけど、でも嫌がらずにね、あのやってくれました。そしたらあのこういう言い方悪いんだけど、なんか普段のピアノから解放されてね、この自由に楽譜あるんですよ、自由にあの弾いてくれて本当に美しかったんです。でそれをまず最後に私たちみんなで歌いますが、まず、賛美隊で、そして黒沢さんのピアノで、そしてハープも入って賛美します。聞いてみてください。この立体賛美の時にハーモニーしてるっていうのはね、この何を言ってるのかわからない時もあれば、一つ一つの一人一人の声がなんかハーモニーしているから余計に響くということもあります。あ、命の流れがね、もうとっても大きな流れになっていく、あのそれがわかると思います。ピアノのあれが4が入ってたんですよ、楽譜通りなのに。ああして入ってると本当に綺麗ですよね。で、この今日はね、この命の流れの賛美だけでしたいというのは、もうみんながこの命の流れの中に入ってね、もうゆったりとして、もう日々の疲れから心配からね、癒されてほしいという、あのその願いも強かったんです。イースター礼拝が先週あって、みんなこのよみがえりましたよね。新しいよみがえりの命に生きるものされた。このよみがえりの命の流れの中で、この癒され、そして喜びに満ちて、また頑張ってって言っちゃいけないんですけど、でも頑張って生きていけますよね。命の流れはね、命の流れはね、癒しの流れであり、愛の流れであり、命の流れ、まあそうですよね、なんですよね。ちょっとね、ここでみんなと歌いたいと思ったんですけど、一つだけこの命の流れがもともと生まれたのは、ただ純子さんの、去年のリトリートコンサート賛美コンサートの感想から生まれたというのは、まあ、皆さん知っておられますよね。で、改めてこのそれをね、知らないとか
よく分かんないと言ってる人がいるので、その一部分だけをね、ちょっと紹介しておきたいなと思ったんですね。もう長い文章は全部は後日ね、どこかで発表されるか、もうすでにされたかもしれません。で、コンサート賛美の感想です。まずコンサートはまろやかな水が流れるごとく、そんな賛美の響きでした。一つ一つの賛美は表情も異なり、ソロが歌うところと全員が歌うところとでは響きの厚みも違うはずなのに、全体が一つの一定の流れになってさらさらと流れていき、私のうちのどこにも引っかからないのです。まるで私の肉も霊も通り抜けていって、後には何も残らないような、それでも満ち足りた思いになれるという、今までになくとっても不思議な感じがしました。この後ちょっと抜けてますが、一体自分は何を聞いていたんだろう、命の川を私は見ていたんだというのがこの後ちょっと続いています。そして面白いのはもうちょっと最後の方です。5年ぶりのリトリートだし、共に賛美することをものすごく楽しみにしていたのに、会場にいると頭の上から眠りの霊のようなものが降りてきて、起きていられなくなるのです。あなたの意気込みは分かったから、でもそれはいらないからね、ということだったのかなと思いました。それでもせっかくの賛美の機会だったのに、といった残念さは不思議なほどありません。むしろ満ち足りた思いだったのは、おそらく寝ていた方が力が抜けていて響き合っていたからだと思います。面白いでしょ、眠っていてね、響き合ってたって、存在そのものが賛美とされた喜びが今も心に残りますって。この命の川を見ていたっていうのと、自分にね、もう肉も霊も通り越えてさらさらと流れていくって、これがやっぱり癒しなんですよね。もう詰まっているもの、痛みや悲しみやね、怒りや詰まっているものを、もうさらさらとこの賛美が流してくれる。それから命の流れというなったんだと思います。で、この証しを、あ、でもせっかくだから、さあ、その命の流れのハレルヤだから、もう礼拝でね、眠っておられてもいいんですよね。もう体はね、響き合ってる、霊は響き合って、で、霊が癒されるというのは体も癒されることなんですよね。でもできたら声を出して賛美してください。声を出して響き合うときは、もうそれ以上の何倍もの、癒しとなります。もう、はい、いや、そういえば後で読もうかと思ってたんですけど、癒し礼拝をね、命の流れだけに したいけれども、どうしようかって、何か他の曲も入るかもしれない。結局キリエがもう緊急のなんか賛美ね、祈りとして入りましたけど、祈っている時、これも朝の祈りの中だったんですけど、そうだってペテロ通信とかメールをね、読もうと思った時に、もう一番最初に上に来たのがこの今永佳代子さんのメールだったんですね。で、そしてその次が村尾美代さんのメールだった。で、それを読んで、あ、命の流れで行こうと、これが答えだと思ったんですけど、今読んでみたらね、なんでこれがそう思えたのか、まあ分からないではないですが、ちょっとだけもうこっちプロジェクターないですけど読みますね。美津子さんはイースター礼拝感想です。美津子さんは人生一番の喜びは主がよみがえられたことですと言われました。
そんなこと思いもしなかったけれどもときめきました。そう思える人生を私も生きてるじゃないか。主が復活された喜びは1000年経っても2000年経っても私が私として主と共に生きる喜び、決して消えない喜びです。なくてならぬものは一つ、この世のすべてのものは死ねば終わり。でも死んでもなくならない絶対無二の一つがある。十字架の許しと復活の愛が一つで永遠の命なのです。人生で味わった辛苦も苦しみも歓喜も大喜びです。はるかに超えて一瞬で全てを喜びに変えるものです。喜びすらね、歓喜すらもう感情の域を超えてね、もう神様の喜びにするということだと思います。こっからだったんです。命の流れとはこの永遠の命の喜びが命の川となってとうとうと満ちてきたということだと思いました。ここで私はこの川の流れるところでは全てのものが生きるっていう言葉が来ました。でもう一つ村尾美穂さんのメールはもう短い部分を読みますね。自由に賛美するところに自分自身も主の賛美の洪水の中で導かれているのを自覚した時となりました。あ、これ賛美練習の感想です。立体賛美の癒しがすごいのだと思います。わからなくてもその中にいるだけで本当にいいんですね。わからなくても賛美の中にいるだけで、礼拝の中にいるだけで本当にいいんです。で、イースター礼拝感想が同じメールの中にありました。今日の礼拝はピーター先生と美津子さんのメッセージを聞き逃したくないという思いがあるのに、すごい眠気が数度襲ってきました。癒しがすごかったんだと受け取っています。最後の命の流れのアレルヤ、楽器も加わり一層壮大な賛美に、美津子さんが言われたのと同様、私も宇宙の賛美になっていたと感動しました。そしてあまりの感動でビリビリと体の中心から震えて、自分が天に飛んだ、クエスチョンマークがついて、びっくりマークもついてます。自分はもういなかった。まだよくわかりませんが、とにかくすごかったですと書かれていてね、ああここにも命の、ね、流れのことが書かれているなと思って、はい、もうこれからこの後からもう命の流れを次々と賛美していきます。この美穂さんのメールの中でね、自分が天に飛んだか、自分はいなかったような気がしたっていう、これはね、他にも自分がどこにいるのかわからなくなった、そして元の自分に、元には戻らないんですけど、自分に帰った時に癒されてる、気づこうが気づくまいが深いところで癒されています。で、この他にはね、新しい賛美にね、私はあなた、あなたは私の世界っていう、この方もこの礼拝の中で、集会だったかな、中でね、あまりにこの賛美が美しくて、その中に溶けて私とあなたの境がもうなくなったって、そんなね、感動を書かれていました。またいつかね、その賛美紹介します。では、命の流れのアレルヤ、1、2、4をみんなでまた歌います。すべてを守る。
キリストイエス様、これは、この賛美は癒しの祈りでした。あなたが十字架にかかって、すべての病を、悲しみを、痛みを取ってくださったから流れてきた賛美。さらに今痛むものを、悲しむものを癒すために流してくださっている、癒しの流れ。お腹が痛い人に、文字通りお腹が痛い人に、言いたいことも言えずお腹が痛い人に、そして疲れている人に、自分を責めて責めて追い詰めて疲れてしまっている人に、その痛みに癒しが行きました。まるで洪水のように激しい癒しが、優しく優しく一人一人の人に、その祈っておられる人に届きました。主よ、あなたの癒しをありがとうございます。感謝し、イエス様のお名前を通してお祈りいたします。あまりの癒しに思わず、もう祈らずにはおれなかった。賛美練習を金曜日ここでした時は、後ろの方からなんかゴーっていう音が聞こえたんですけど、あ、今日はここにいるから聞こえないかなと思ったら、やっぱりここからゴーっていう音が聞こえてきた、怖いんじゃないんですよ。もう本当に癒したいんだって、もうこの愛をね、知ってほしいんだっていうような、なんかゴーでしたね。いや、本当、主よ、ありがとうございます。まだ、命の流れは続くんですが、やっぱりちょっとここで、実は神様がこの命の流れということは、もう実はずっとずっと前から、私が神様に出会った後から語っておられたのだということがもう分かりました。もう今回命の流れをしたいという時に、それまでの解き明かしがね、見つかったら欲しいってお願いしました。ではもう一部分もありますが、何百とあるはずなので、そのうちの6つかな。一つ目は1989年2月、リトリートでも話しましたが、ナナという犬を話して青空を見て祈った時です。命の流れを感じることができるかって、何を言われているかわからないけど、まあでもなんかこうね、命が流れている感じる。はい、大いなる命の流れを感じます。私もその中にいることを強く感じます。万物がこの命の流れにありながら、その流れを知らない人の何と多いことか。この命を人に伝えよ。この命の流れに入る喜びを人に伝えよ。犬のナナちゃんがね、もう鎖つながれるのが大嫌いでね、話すとね、もう喜んで、もう走り回っちゃって、塀に穴開けてね、途端だったから、よそへ行くんですよね。それを見ているときにね、解き放たれたものの喜びは大きいがね、解き放つものの喜びはもっと大きいってね、その時も本当にはよくわからなかった。でも解き放つというのは神様ですから、神様の喜びは大きいだったんですよね。そしてその後、この命を人に伝えよ、この命の流れに入る喜びを人に伝えよって、この解き放たれた人はみんなですよ。この喜びを知った人はね、この喜びを人に伝えよって、なんか神様願っておられたんだなと思いました。で、その次は、1992年
ブラックホールの前日。ブラックホールというのはいきなり私がもう闇よりもひどい、なんか死よりもひどい闇にね、ちょっと突き落とされた体験を言います。もうそれまで受け身で愛されている、喜ばれていると喜んでいた私がいきなり偉いとこに落ちて、神がいてに何になるのかなんて叫んでしまうような体験をしました。でもそんなことをがある前の日の全く翌日のことを予期しない時明かしです。礼拝ということが今とても大きく私に迫ってきている。ピーター先生と祈り合った時、お前たちは私にあって一つである、私の命と一つ、私と一つになる時命が生まれる、一つの命が流れる、一つの命が流れる命の川となる。人が一人また一人と私のところに来て、命が一つまた一つ生まれる。その命の川が大きな川となって全地を覆い尽くすであろう。その流れは私に至る川である。全地が喜びの声を上げ、私に向かって叫ぶ。喜びの中に一つとなって私を礼拝する時が来るであろう。こんなね、喜びの中で一つになってなんて言われていながら、翌日そういうところに落ちました。でもこれがあったから、礼拝があるということを本当はあらかじめ言ってくださっていたんでしょうね。この、たまたまこれはピーター先生と祈り合った時ですけど、みんなですよね。私はね、どの人もその一人が主とイエス様と一つであるとき、命が生まれる。それが一人、二人、三人と、私たちもこんなたくさんですけど、大きな川となって、命の川となって流れる。そこに私たちは、傷んでいる人や、病んでいる人や、まだこの喜びを知らない人を、この川の中の流れに誘いますよね。祈りでこう入ってもらう。そうしたらこう癒され、新しい命にこう、ね、生きる、命の流れの中に入るっていうことがね、信じることができます。これはもう皆さんよく知っておられる解き明かしです。1994年、これは芦屋街道ができた翌年です。94年最後の政権の中でピーター先生が導かれたカルバリの丘の十字架から流れてくるキリストの許しの瞑想の時、洪水のような水の流れが押し寄せてくるのが見えたので主に問った。この洪水は何ですか？私の癒しだよ。救いの洪水である。主よ、あなたを拒否したり、また反対する人や異教を信じる人はどうされるのですか？この洪水がその者たちを避けて通るとでも思うのか。なんかやっぱりね、嬉しいですよね。ミサの前のね、ミサの前、まあ、ガラスの海、水晶のようであったっていう、ミサの前から命の水は流れ、カルバリの丘で大洪水となって、一人一人の人へ、一つ一つのものへとね、流れていくんだと思っています。それから2000年に入ってからのがあります。2000年3月5日、礼拝で命の水の川の賛美をする。深い癒しが行われる。まあ、これはもうこの時なので、特に父親から傷を受けた人の痛みが癒されるという思いがした。これがここに残っていたというのは、きっと今日もこの癒しがね、なるんだと思います。これは生者だけではなく死者の癒しでもある。傷と痛みが命の水の川に溶かされ流され、命の喜びが注がれる。もうこの2000年からこんなことが語られていて、
私はもうすっかり忘れていました。ちょっと飛びます。2016年11月20日これは癒し礼拝です。礼拝の最後のパテルノステルの時には、癒しは本当に終わったのだという思いがした。癒された、終わったというだけではない、目には見えないけれど命の水の川が大河となって流れてくるようだった。そこにみんな一人一人が使っているだけで癒され、許され、喜びに生きるという思いが押し寄せてきた。一言です。命の水の川を見よ。見るというのは癒しなんですよね。だから私たちはね、この命の水の川、癒しの川、命の流れの中に置かれているんだ。もう命の流れがあるということを知ることも癒しだし、それがあると、もう自分がその中に置かれていると信じることも深い癒しです。そしてこの川の水が避けて通るものはないんですもんね。今回なんかこう、神様が昔から語ってくださっていたことと、こう新しい賛美が一つになって、また大きな癒しとなって流れるなと思いました。では、アレリアの命の流れのアレリアの5番です。これが本当は最新曲ですよね。なぜかこう1回聴いた時には美しいなと思って、2度聞くとなんか胸に染みてきます。はい、Thank you.
もともとは私がちょっと傷んでいた時に聞こえてきて、もうこれがあまりに美しくてもう痛みもとどまらない。でも今日は今聞いていた時に、なんか皆さんの一人一人のこの昔のこの思い出や何か過去において痛かったこと、辛かったところに流れていっているような気がしました。優しいですよね、この賛美ね。そしてこれを昨日金曜日のね、練習した時か音チェックか忘れましたけども、命の流れに入りなさいって聞こえたの、これだっけ、なんかそう、この流れの中にね入りなさいって、それはもう癒されなさいということだなとね思いましたね。はい、これをソロ隊がね、3と5 の、 立体賛美をしてくれるんですが、ちょっと命の流れのアレルヤ3を先に歌っといた方がみんな、ね、分かるかもしれない。3を先歌っていいですか。はい、命の流れのアレルヤ3っていうのがあります。3が抜けてたんですよね。1,2,4,5 といって3、3はシカゴにいるスタッフの小林美和子さんがね、この私たちがここでした多分白い旗の記念礼拝の中でした命の流れのアレルヤの立体賛美にピアノの自由賛美が入る、まなえちゃんの賛美をみんなが初めて聞いた時ですよね。あのあれを同輩で聞いて、彼女もピアノを弾く人ですから、自分も弾いてみたいと思って弾きましたって言って、その録音を送ってくれたんですね。で、最初は録音も悪いからよく聞こえない、でもまたやり直してやってる間に綺麗な響きが聞こえてきました。それを聞いている時に、もう一つ聞こえてきたのがこの3でした。で、まあ、彼女は当時ちょうど手の、ね、指も手術をする前だったので、もうしばらく当分は弾けないと思って弾いてくれたんだと思うんですが、なんかそういう意味で癒しの流れだ、癒しの祈りの賛美のような気がしました。それでは命の流れのアレルヤ3を歌います。
なんかこの癒しですけど、眠りの霊が降りてきたみたいで、なんか分かりますよね。さて、ここでこの3と5の立体賛美を、ソロ隊が歌ってくれます。もう命の流れのアレリア5も3も分かっているので、もし加わりたいと思ったら加わってくださって OK です。腰や膝や関節の痛みにものすごく今は痛い癒しがいって、もうこの流れの中でね、癒しはねなってるなと思いました。ではもう一つ、この3の、賛美をしている時にね、昨日でしたかね、もしかしたら金曜日かもしれませんけど、この私はね何か声が聞こえたよって言ったのを、覚えてくれている人がいて再現します。諦めないで、諦めないで、命は流れるからって、このなんかこれがそう、この聞こえてきました。なんかみんなこのね、癒しはなるからねってですよね。諦めないでって、諦めない、主に諦めはありません。あったら私はここにはおれない、いなかったと思います。諦めないで待って、待ってくださって、横向いた時も外れた時もこの主は諦められなかった。皆さんにとってもそうですよ。で、きっと
何かね伝えておられるんだと思います。さて、それではこんな時間になっちゃった、新しい曲2つを紹介するのですが、そのうちの1つ、いづくまでもです。聖歌にもいづくまでもがあって、私はこの子羊の群れができる前は大阪の教会に行ってたんですけど、そこでよく歌われてたんですけど、もうこれを聞くとね、涙が止まらないんですよね。分かっていて止まらない。もう最後にはサビの部分というか繰り返しの部分の一音で泣いてました。で、すごく印象に残った そういう意味では印象に残ってるんですが、このある人がね、神に祈ってね、何でも答えをもらうという人がね、こういろんな人の私は忘れたけど、ピーター先生は賛美歌あるいは聖歌の何番とかね、いろんな人を順番に、で自分のことだけ覚えてる、美津子さんは聖歌581番ですって言って、そういう手紙来て、それがこのいづくまでもあって、私はこの曲だけに、それ以外の賛美歌だって好きなのあるのに涙なんか出ないのに、これだけは泣いてたから、まあそういうことかと思って、この賛美をしていました。で、この新しい賛美になって H812 番ですから、それでも800番目ですから、ずいぶん時間経ってますが、いづくまでも1ができて賛美集に入っています。昨日賛美練習の時に一回も礼拝で歌ったことないんじゃないかと言われていて、そうかなとか思って、はい、そして新しいのが今回与えられたいづくまでも2です。これはもうはっきりとどんな時にできたかというのは書いてないんですけどね、ゆきちゃん、まなえちゃんと私と3人で礼拝のなんか打ち合わせをして、その後2人が部屋から出て行ったら、このいづくまでも2がね聞こえてきたって。それで一体何の打ち合わせをしていたのか、賛美曲かと思って賛美曲を調べたら、イザヤ53章とか十字架がね中心になっていました。だからかなとか思いますが、それを、今年になって起こしたんですよね、そんなんです。で、このいづくまでものも今日は一緒に立体賛美しますが、まず聖歌の方の歌詞をねちょろっとね、やっぱりなかなか美しいです。したい祭る主の御招きある今、十字架担い行かん、愛する主の後をいづくまでも行かん、いづくまでも行かん、いづくまでも行かん、愛する主の後を。2番です。血潮を混じる汗流し祈る主のゲッセマネにも行かん、愛する主の後をいづくまでも行かん、いづくまでも行かん、いづくまでも行かん、愛する主の後。なんかずっと続いてるんですけど、2つだけ、まあこれで泣いたのか、なんで泣いたのか、今回新しいいづくまでもができて立体賛美することによって、なんか賛美そのものも新しくなり、私も泣かなくて済みました。このいづくまでも愛する主の後いかんというのは、そんな悲しいことでもないですよね。やっぱり喜びなんでしょうね。なんかそれが分かります。では行きましょう。主の後を
がなかなかね綺麗ですよね。愛する主の後いつくまでもいかん、もう元の聖歌では十字架までってゲッセマネまでってありましたが、なんかこのやっぱりすごい歌ですよね。でも主は私たちと共にいてくださるですよね。さて、今のやっぱりみんなで歌いましょうか。はい、ではプロジェクターに従って歌ってください。そして最後は1と2の立体になります。いつくまでもI'm not afraid of the dark.
これを本当に、まあ、新しくもできてますけど、久しぶりに聞いて、一体何をあんなに泣いてたんだろうと思い出したら、一つだけ思い浮かぶことがあって、愛する主の後というところで泣いたんですよね。私ね、愛するということを知らなかったから、いや、愛されている、愛していると思ってましたよ。でもそうではなくて、何かもっと本当の意味で愛するということを知らなかったのを、この方は教えてくださったって。だから愛する主の後で、あの愛するというところに泣いたような気がしました。もう一つ実は、命の輝きという賛美があります。これは1996年、水谷ガツ子さん、東明子さんに与えられた賛美です。昨日聞いたんですが、この飛行機の窓からね、下を眺めるとこの海が見えますよね。それがね、波打ちね、もうキラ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 と輝いていたんだそうです。で、それを見て思わずね、ああ美しいなって、ああ命の輝きという言葉がね、なんか自分の口にポンと来たって、なちょうど光子さんのね、あの聖なるかなのね時と同じようだったって言われてました。で、それを聞いたあの東さんがね、なんかすぐにピアノを弾き出したら、この1966年版の命の輝きとなりました。これは箱根のリトリートで、もうリトリートの間中歌い続けた賛美です。あの一緒に行った人によると、この101の祈りと命の輝きをもうずっと歌っていたんだそうです。それで、今回あの命の流れを賛美するからなんでしょうね。命の輝きのアレルヤが、1,2,3,4,5 まで与えられています。1はまた後日、あの5はなんと昨日の夜与えられたばかりで、もうえらい、もう私だけじゃ、私は大したことない、後の係の人とか楽譜にするのが大変だったと思います。6時半頃でしたよね、夜のね。本当に、あの本当にごめんなさいのあれですが、神様はね、もうこんなに次々与えてくださる。おまけにこの今言ったこの位置がね、位置もとっても私は綺麗と思ってるんですが、難しいんですって。それで、あ、位置は難しいらしいですって言って、そして元の命の輝きになんか私は似てるような気がするんですけど、難しいんですって言ったら、すんの終わる前にね、このね号がね聞こえてきて、あ、そうかって、これで歌ってほしいとね、あ、そうかって、もうこの命の流れの中に入ったらみんな輝くんですよね。本当にその人はその人らしく輝く。それを、なんか神様は言っておられるんかなとか思いました。ではまず、1996年のからですよね、はい、聞いてみてください。Hallelujah.
キリストイエス様、あなたの命の川がここにお一人お一人に、そのご家族に、祈っておられる人に流れ、悲しみを喜びに、痛みを喜びに、苦しみを喜びに変えていきます。あるものはこの命の流れに身を浸し、あるものはこの命の流れを眺めている、見るだけで癒しがなるからです。主よ、あなたが十字架にかかってくださったおかげで、癒しの洪水が、命の水の洪水が、賛美の洪水がなりました。今もなっています。その賛美によって、命の流れによって、すべてのものは癒され、この命に輝く。輝くことを知らなかったものよ、私の命の輝きを与えよう。そんな言葉が聞こえていました。主よ、ありがとうございます。あなたの癒しを好みいっぱいに受けます。そして家族に、祈っている人に、その流れを届けます。すべてのものがあなたを喜び、褒めたたえる。その時まで私たちは賛美を続けます。朝から腰が痛い人に、胃が痛い人に、舌が痛い人に、歯が痛い人に、もう一つ何かあったの忘れてしまった、頭が痛い、鼻が痛い、鼻が痛いって変なんですが、鼻が痛い人に主の癒しは行きました。この癒しの流れはずっと耐えることはありません。癒しの流れを思い浮かべ、その水の流れを鼻に、お腹に、腰に流してください。癒しは十字架の上でなっているのですが、それがあなたの上になるのを見ることができます。主を癒したまえ。子供さんのことで傷んでいる方に、家族のことで傷んでいる方に、もう自分を責めることはない、私の命の流れの中に入りなさい、そして死にたいとまで追い詰められている人に、主よ、あなたの愛の流れが、癒しの流れが包み覆いますように、その流れと一つに溶け合わせてくださいますように。腰が痛い人、特に右の腰が痛い人、私痛いんですと叫ばれた人に、癒しは行きました。そして内臓に病を抱えている人に、
腎臓に、肝臓に、肺に、心臓に癒しが行きました。不思議な言葉が来ました。なぜ一人で抱えるのか。でもこう言っていて分かりました。それらは私が負ったもの、お前が負うことはない、一人で抱えることはないという言葉だったのだと思います。一人で抱えない、ここで賛美しておられるだけで、賛美の中におられるだけで、痛みは悲しみは病は取られていきます。でも捕まえて、いや、なんていうか、それに囚われてほしくないのです。もう私はいらないって流れの中に放り出してください。気がつかないで、いや、私はこれだけは、この痛みだけは持ちますとやっておられる方がいるのです。命の流れの中に入りなさい。これはもういらない、なくてならぬものは一つだけだと言われていることなのです。主よ、ありがとうございます。そして怒りにとらわれている人に、国に、悲しみにある人に、同じように祈ります。命の流れの中に入ってください。もう何者にもとらわれず、執着せず、命を喜ぶ。原因探しをしても、平和はならない、癒しは来ない。ただ一人あなたを癒すことのできる方を賛美する。ここにすべての答えがあります。どうかしよう、この地にまことの平和をください。そして地震から、異常気象から、この地球を、地球に住む者たちを、生き物を守ってください。あなたの喜びがすべての人に、すべてのものになりますように、満ちますようにと祈ります。感謝しイエス様のお名前を通してお祈りいたします。アーメン。もうね、本当にもうすでに癒しはなっていたんですが、なんか命の流れの川をイメージしてね、もう子供のように足先だけでもピチャピチャ入るとか、その川の流れとともに賛美するとか、こう想像するだけで癒しは来ますよね。腰が痛い人とね、足の裏が痛い人と、もう一つどっか痛い人、それがすぐ忘れるんですけど、これだけはいいんですって言ってる人がおられたんですよ。痛いのなんかいらないですよ。もうただ主を喜んでおれたら、本当にあとは神様が全部必要なものはくださる。もう痛みも悲しみも不安も心配も全部もうこの流れの中に放り出してしまう。そうしたらこの命の
川の流れ、癒しの流れの中でそれらは癒され、ね、賛美となって天に帰っていくってなんか歌いましたよね。ずっと命はね、流れるから命、癒しもですよ。一人の人が癒されたらまたその癒しは流れていきますよね。私はね、癒され続けるだけれど、癒しはこの流れてこそ癒しであってね、ずっと癒し続けてくださるんだけれども、なんていうかな、つかみ続けない、このもう癒しも含めてこの主に委ねると、もう癒されている癒しが必ず必ずあなたの上に、あなたが祈っておられる人の上になります。今また私の子供をね、癒してくださいと言われた方がありますが、本当は癒されているんです。でも子供さんがね、この癒しの命の流れの中で喜んで浮かんでる、泳いでるとか、なんかそんなイメージをしてみてください。癒されます。では神様に感謝を、感謝の献金を捧げたいと思います。嬉しい名を歌い、そして Jesus loves me と共に立体賛美したいと思います。主がよみがえり、いつもどんな時も共にいてくださる喜び、これ以上の喜びはありません。主よ、ありがとうございます。私たちの心からの感謝を、賛美をあなたに捧げます。全地に、全地に主の喜びが満ちますように。アーメン。もう主の祈りを賛美して終わろうと思ったんですけど、今この献金のね、カゴをね、ここで持ってきて、一番に持ってきてたのが、もうどこに姿を見る、磯崎真由美さんだったんですね。で、彼女の姿を見てね、あ、そうだ、ここにも命の流れのことがあったんだと思い出しました。彼女はね、
ここにちゃんと文章を持ってるんです。実は先日不思議なことがありました。私は支援学校のアルバイトをしているのですが、そこで腰をひねって痛めてしまいました。あと1週間したら静岡伝道も始まるし、車で行くので一緒に使わされる原田さとみさんが祈りのリクエストを出してくれました。ここからです。1週間前から続いている腰の痛みが取れますようにという祈りのリクエストでした。私は重い腰を引きずりながら次の日バイトに行きました。バスの中で中学生の男の子が磯さん、なんかそう呼ばれているそうです、磯さんと何度も連呼するので、そばに行くとその子が突然腰が痛い1週間と言ったのです。その時あれだけ痛くて重かった腰の周りにあったものがスルスルと上がっていったように思いました。そして本当に腰の痛みがなくなっていたのです。こんな不思議な癒しね。この支援学校の生徒さんはもちろん磯さんのね痛みとか、もう1週間の間に癒されて伝道に行くんだって、そんなこと何にも知らないんですよ。でもこの祈りのリクエストが出されたためか、いやもうその痛みをね、この命の流れの中でね、私キャッチして、この子がね、磯さんってね、腰の痛み1週間ってね叫んでくれたんだと思ったんです。祈りですよね。こういう不思議がこの命の流れの中にあって溶け合ってるとたびたび起こります。例えば先週ここで私は礼拝後の祈りをグッズを祈っていたら、 2,3 名ぐらいの時にね、賛美がするっていう声がするんですよね。で不思議だなと思ったけど、それだけちょろっと言いました。そしたらもう早速これを関東の合同礼拝で聞いていた人からね、メールがありました。私にとって初めて不思議なね体験をしましたって。あのグッズを祈っておられる時にね、もう賛美で全てが完成するから、この癒しの祈りももうなくなるのかもしれないなって。ああ賛美がするんだって。と思ったら、その時同時に私が賛美がするって言ったんですって。こんなことがもういっぱいあります。私はやはりこれはこの命の流れの中にね、みんな置かれているから、生かされているからだと思っています。ということはどの一人の人もこの神様の癒しから漏れないんですよね。だって誰かが祈り、いやご自分が祈っておられても、その祈り、その癒しが、ね、自分に、あるいはその人に行く、このなんか命の流れ、もう延々と続くその命の流れの中で、ね、その、ね、癒しが起こる。私はイエス・キリストというのは本当にすごい神だと思います。この神がいてくださって、私たちこの命の流れの中に置かれている喜びを知ったからです。最後に主の祈りを祈り賛美します。Thank you.
この地に誠の平和がなりますように。父なる神の愛が、御子キリストイエス様の愛が、御霊の愛がここに全地になりますように。アーメン。